高校の本来なら学校で止まってっからなぜかたくあんの話で最高潮の盛り上がりを見せたこの日でした。大したあれはないけどね。あとは焚き火でゆっくりでしたね。でも癒されるよね。やっぱこの揺らぎね、不規則なこう揺れがね。